こんにちは、こんばんは、たけちゃんです。今日も動画をご覧くださいましてどうもありがとうございます。はい、今日ですね、何話そうかななんて思ったんですが、タイトルにね、生きる意味わかんないみたいな、そんなねことを書いたんですが、ちょっとね、生きるって何なんだろうなんてね、ちょっとね、考えてみたんですけど、結局ね、自分ではね、結論がね、出なかった。まあこれっていうのはね、多分ね、まあ死ぬ時にね、まあ最後の最後にこう、自分はね、何だった、何者だったんだっていうのはね、分かるのかなとかね、その時も死ぬ時もね、分かんないのかななんて、そんなこともね思ったんですが、まあ以前のね、自分は本当にね、生きるのもね、まあ辛いみたいな、そんなね時期もありまして、うつ病になったりとか、まあなんかね、本当にね、自分が嫌で嫌でしょうがなくて、なんか自分でね、生きてる意味あるんだろうかみたいな、そんなこともね考えたりして、したこともねありました。ただね、最近ね、本当にね、まあ生きるのがね本当に楽しい、まあこうなんかね、いろんなことがねポジティブに捉えられることようにね、できるようになってから、本当にね、まあ何をするにもね楽しいっていう風にね感覚になってきました。それで、まあ特にね仕事に関して、まあ以前はね、本当は仕事が嫌で嫌で、まあ仮病を使ってね休んで、そのね仮病が本当にね、まあうつ病になってしまったみたいな、それでね休まなきゃならなくなってしまったなんてこともあったんですけど、その頃はね、何のためにね働いてるのかっていうのを考えると、まあ生活のため、生きるためなんですよね。生きる、まあために働くけど、まあ生きる意味も分からず働いていたっていうようなね、そんなね感じで、まあね、そうやって、まあ生活のためとかね、生きるためだけに働いてる時っていうのは辛くて辛くて、本当にしょうがなくて、もう本当にね、なんていうのかな、こうちょっとね言葉が出てこないんですけど、まあ本当に寂しいですよね。なんか生活のためとかね、生きるために働かなきゃならないっていうのは、でもね最近ね思うことっていうのは、まあそのね天国言葉を知って、アファメーションして、どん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 ポジティブになってきてから考えるとね、まあ仕事がどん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 ね、逆にね楽しくなってきた。仕事を、あんなに嫌いだった仕事がね、本当にね楽しくなってきたっていうのは、やっぱりね、こう、まあ自分のね気持ちがすごいねポジティブ前向きになったのもそうなんですけど、そのね仕事をやる意味みたいな、そんなものをね考えられるようになったのかなーなんて、そんな風にね思います。そのね意味、まあ生活のためっていうのもね、まだねあるんですけど、ただね、その仕事をやって、まあ、誰かのね役に立つとかね、誰かが喜んでもらえるっていう、そんなことをね、まあに気づいたことによって、本当にね、まあ、こう仕事がね楽しくなる、まあこうポジティブにね考えられて、仕事が本当にね楽しくなったっていうのがねあります。なので、ね、もしね今ね、まあ生きる意味とかね、そんなことをね考えると、多分ねほとんどの人はこれ答え出ないっていうかね、出さなくてもね別にいいんじゃないかななんて、そんなことも思って、ただね、まあその何かやること、それにね対して、まあその意味みたいな、そんなものがねあれば、まあ生きる意味っていうのはね全然いらないんじゃないかななんて、そんなことも思いました。まあ自分がね仕事でね何がこう楽しくなったかっていうと、その意味っていうのは、誰かがねこう喜んでもらえるとかね、そんなことがね本当に、まあそういったことですごくね、仕事にもやりがいがあって、ちょっとねメンタリスト DAIGO さんがね、ちょっとショート動画、まあ、切り抜き動画でね話していたことがすごいね、あ、分かるなっていう言葉がね、あ、言葉っていうかね、分かる話があったんですけど、例えばっていうかね、まあ南米の方のねカカオ農園、まあ本当にね部族みたいな、こうあんまりね他のとねこう関わりがないような部族の人たちがカカオ農園とかをね栽培している、カカオをね栽培しているそうなんですけど、まあ、チョコレートの原料になるカカオ、ただね、まあそれ栽培してて、そのカカオがね何になるか全くわからない状態でね、栽培している人と、それがね、まあチョコレートっていう、まあ世界のねみんなをねこう魅了するような甘いお菓子、喜ばれるようなねお菓子になるっていうことをね知った人たちとでは、全然ね働き方っていうのもね全くね変わったそうです。まあ自分たちがね
このねチョコレートこんなにね美味しいこんなものがね世の中にあったんだみたいな、そんな感じで、まあただまあそこのね部族の人たちの外部の人がねチョコレートを持ってきて、君たちはこういうね美味しいものをね作ってるんですよって言ってね、自分たちで食べてみて、こんな美味しいものがあったんだ、こんなものをね自分たちは栽培して、それでみんなにね喜んでもらってるんだみたいなことをね知ると本当にね仕事に対するモチベーションとかやる気とかそんなのもね全くね変わってきているっていうようなね、そんなね話もありましたので、自分がね本当に仕事がね楽しくなったっていうのはやっぱりね、もう誰か、まあ、自分のため自分のね生活のためではなく、誰かをねこう自分がねこうそれやることによって、まあやまあ、誰かにね役に立ったりするっていうことがね分かってから、本当にねなんかねすごくね楽しくなったなーなんて、そんなこともね思います。なのでね、ちょっとね生きる意味っていうのはね全然ねなんかね分からない、まあ幸せになるために生まれてきたっていうのはね、なんとなくね今はねなんと感覚でね、それがね自分の生きる意味なんだっていうものではないんですけど、感覚ではすごくね分かっているんですけど、生きる意味っていうのはねそんなに深くね考えなくてもいいけど、ただねそれ何かをやるときにそれがね誰かの役に立つとかね、まあ誰かのね笑顔とかそんなのがねイメージできるものにねやっていくっていうと、どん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 何をするにしても楽しくなるなぁなんて、そんなこともね思いました。はい、ではね今日はねまあ本当にね生きる意味っていうのをちょっとね考えてみたけど、自分ではねちょっと答えが出なかったんですけど、まあ何かをする意味っていうのは人他人をねやっぱり喜ばせる、喜ばせ合戦っていうことがねにつながっていくのかなぁなんて、そんなことも思ったのでね、ちょっとこの話をしてみました。はい、ではね今日の話が良かったな、また参考になったなって方はグッドボタン、またはねチャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録お願いします。はい、では今日も最後まで動画をご覧くださいましてどうもありがとうございます。たけちゃんでした。ついてるついてるついてる、ありがとうございます。